かぐや姫竹取物語。昔々、竹取の翁と呼ばれる竹取のおじいさんがいました。おじいさんの仕事は山で取ってきた竹で籠やざるを作ることです。ある日のこと、おじいさんが山へ行くと、一本の竹の根元がぼんやりと光り輝いていました。おや、なんと不思議な竹だろう。おじいさんはその光る竹を切ってみました。すると竹の中には大きさが3寸ほどのぽっと光り輝く可愛くて小さな女の子が入っていたのです。光る女の子とは、きっとこの子は天からの授かり物に違いない。子供のいないおじいさんは大喜びでその女の子を家に連れて帰りました。そしておじいさんが連れて帰った女の子を見て、おばあさんも大喜びです。まあまあ、なんてかわいい女の子でしょう。おじいさんの言う通り、この子は天からの授かり物に違いありませんわ。おじいさんとおばあさんはその女の子を自分の子供として大切に育てることにしました。女の子が家にやってきた次の日から、不思議なことにおじいさんが竹を取りに行くと、竹の中に黄金がぎっしり詰まっていることが何度もあったのです。おかげでおじいさんの家はたちまち大金持ちになりました。また不思議なことに、あの小さかった女の子はわずか3ヶ月ほどの間にすくすくと育って、それは美しい娘になったのです。大きくなった娘は見るものを何とも言えないかぐわしい香りで包んで、その心をとても穏やかにしてくれました。そしてどんなに暗いところにいても夜空の月がはっきりと見えるように、体から淡い光を発していました。そこでその娘は淡く揺らめくように光り輝くお姫様という意味のかぐや姫と名付けられたのです。その美しく不思議なかぐや姫を世の男たちが放ってはおきません。多くの若者たちがおじいさんの家にやってきては、かぐや姫をお嫁さんにしたいと言いました。そしてその多くの若者たちの中でも特に熱心だったのが次の5人の王子たちです。彼らは名前を石造りの巫女、倉持の巫女、安倍の三牛、大友のみゆき、磯の神の麻呂と言いました。みんな身分がとても高く、そしてお金持ちです。誰も婿殿としては申し分ないのだが。選びかねたおじいさんはかぐや姫に相談をしました。5人のお方は皆それぞれに立派なお方たちじゃ。お前はどのお方がいいのかね。するとかぐや姫はこう答えました。今から私の言う世にも珍しい宝物を探して持ってきたお方のところへお嫁に行きたいと思います。その宝物とは。話を聞いたおじいさんは5人の王子たちにかぐや姫の言葉を伝えました。かぐや姫はこう申しております。
石造りの巫女殿には天竺にある仏の見石の鉢を、倉持の巫女殿には東の海の蓬莱山にある玉の枝を、安倍の三牛殿には諸越にあるネズミの皮衣を、大友のみゆき殿には竜の持っている玉を、磯の神の麻呂殿にはツバメが産むという子安貝をそれぞれお持ちいただきたいと。それを聞いた5人の王子たちは思わず目を見張りました。なんという難しい注文だ。どれも簡単に手に入る品物ではないぞ。しかしそれらの宝物を持っていかないとかぐや姫をお嫁にすることができません。そこで5人の王子たちはそれらの宝物を探すために帰っていきました。まずは石造りの巫女が天神に行って仏の見石の鉢を手に入れることは無理だと思い、大和の国の山寺で手に入れた古い鉢をきれいに飾ってかぐや姫のところへ持って行きました。天竺へ行って仏の見石の鉢を手に入れました。石造りの巫女が偽物の鉢を差し出すと、かぐや姫は布でその鉢を磨いて、仏の見石の鉢は磨けば磨くほど光り輝く鉢です。これは仏の見石の鉢ではありません。と偽物であることを見破りました。倉持の巫女も蓬莱山には行かず、たくさんの腕の良い職人を集めて見事な玉の枝を作らせました。そしていかにも蓬莱山から帰ってきたと見せかけて、苦労しましたが蓬莱山から玉の枝を持ち帰りましたと言ったのです。偽物ですが見事な出来栄えにかぐや姫も言葉をなくして見つめていると、そこへたくさんの男たちが現れました。彼らはこの玉の枝を作った職人たちです。倉持の巫女殿、玉の枝をお作りしたお金を早く払ってください。これこんなところで何を言う。玉の枝が偽物だとばれた倉持の巫女は恥ずかしそうにかぐや姫の家から逃げていきました。安倍の三牛も諸越には行かずに、諸越からやってきた商人から高いお金でネズミの皮衣を買いました。諸越中を探し回ってやっと手に入れることができました。するとかぐや姫は一目見て言いました。見事な皮衣ですが、本物なら火に入れても燃えないはずですよ。はい、早速火に入れてみましょう。安倍の三牛は自信たっぷりに火の中へネズミの皮衣を入れましたが、偽物の皮衣は簡単に燃えてしまいました。諸越の商人はよくもわしを騙したな。安倍の三牛は怒りながら帰ってきました。4番目の大友のみゆきは竜の持っている玉を手に入れようと竜を探して航海に出ました。ところがものすごい嵐に出会って乗っている船が沈みそうになったのです。王子は嵐に向かって祈りました。
龍神様、どうかお助けください。私があなたの玉を欲しがるから、あなたが怒って暴れておられるのなら、もう二度と玉が欲しいなどと申しません。どうかこの嵐をお鎮めください。するとすぐに嵐が止んで、王子は何とか都へ帰ることができました。でも竜の持っている玉を手に入れることができなかったので、それっきりかぐや姫のところへは現れませんでした。最後の磯の神のマロは、屋敷の軒先のツバメの巣の中に光り輝く塊があるのを見つけると、早速櫓を組ませて、櫓の上から吊るしたかごに乗ってツバメの巣に手を入れました。あったぞ、ツバメの小安貝があったぞ。これでかぐや姫はわしの妻だ。しかしあまりの嬉しさにかごを揺らしてしまったので、かごを吊るした紐がプツンと切れてしまいました。高いところから地面に落ちた王子は腰の骨を折る大怪我です。しかも小安貝と思っていたのはただのツバメの糞だったのです。磯の神のマロはがっかりしてそのまま病気になってしまいました。こうして5人の王子たちは誰一人かぐや姫をお嫁にすることはできませんでした。さて、この話がついに帝の耳にも届きました。そしてかぐや姫の美しさに心を奪われた帝がかぐや姫を宮廷に迎えると言ったのです。帝といえばこの日本で一番偉いお方です。おじいさんとおばあさんは大喜びですが、かぐや姫は宮廷に行くのを断りました。帝の力をもってすれば無理やりにでもかぐや姫を宮廷に迎えることは可能でしたが、帝はとても心優しいお方だったので、無理にかぐや姫を迎えようとはせずに、かぐや姫とは和歌を取り交わす関係となりました。かぐや姫が帝と和歌を交わす関係になってから3年の月日が経った頃、かぐや姫は月を見ては涙を流すようになりました。心配したおじいさんとおばあさんがかぐや姫に尋ねました。何がそんなに悲しいのだね。心配事でもあるなら私たちに話してごらん。しかしかぐや姫は何も言わず、光の玉のような涙をハラハラと流すばかりでした。そんなある夜、かぐや姫はおじいさんとおばあさんに泣いているわけを話しました。お父様、お母様、実は私は人間の世界のものではありません。私はあそこで光り輝く月の都のものです。今度の十五夜に月の都から迎えが来るので、私は月の都に帰らなければなりません。それが悲しくて泣いているのです。なんと。しかし大丈夫。かぐや姫はわしらの大切な娘じゃ。必ず守ってやるから。そこでおじいさんとおばあさんは帝にお願いをして、月の都から来る迎えを追い返すことにしたのです。十五夜の夜、帝はかぐや姫を守るために
2,000人の軍勢を送りました。かぐや姫の屋敷の屋根に1,000人が並び、弓や槍を構えて月の都から来る迎えを待ちました。やがて月が明るさを増し、空が真昼のように明るくなりました。すると雲に乗った月の都の迎えたちがゆっくりとゆっくりとかぐや姫の屋敷へとやってきたのです。姫を守れ、あの者たちを追い返すのだ。2,000人の軍勢たちは弓や槍で月の都の迎えを追い返そうとしましたが、どうしたことか軍勢の体が石のように動かなくなってしまったのです。中には力を振り絞って弓矢を放った者もいましたが、弓矢は月の都の迎えに近づくと大きくそれてしまいます。月の都の迎えは屋敷の上空で止まると、おじいさんにこう言いました。竹取の起きなよ。姫を迎えに来ました。さあ、姫をお渡しなさい。おじいさんとおばあさんはかぐや姫の手を力いっぱいに握りしめましたが、でもその手から力がすっと抜けてしまいました。かぐや姫は静かに庭に出ると、いつの間にか美しい天女の羽衣を身にまとっていました。お父様、お母様、これでお別れでございます。これからは月を見るたびに私のことを思い出してください。そしてこれを帝にお渡しください。そう言ってかぐや姫はおじいさんとおばあさんに不老不死の薬と手紙を渡しました。そしてかぐや姫は天女の羽衣で月の都のお迎えたちのところへ行くと、そのままお迎えたちと一緒にゆっくりと夜空へ昇ってゆき、月の光の中に消えてしまいました。それから数日後、かぐや姫の手紙と不老不死の薬を受け取った帝は手紙を読んでひどく悲しみ、何日も何日も何も食べませんでした。やがて帝は大臣たちを呼び寄せると、かぐや姫が帰っていった。天に一番近い山は何かと尋ねました。そこで大臣たちが調べると、最も天に近い山は駿河の国にある山だと分かりました。しかしその山はあまりにも高く、並の者が登れる山ではありません。そうか。ではつわものを集めて、これをその山の山頂で焼いてほしい。そう言って帝はかぐや姫からの手紙と不老不死の薬を壺に入れて大臣に渡しました。よろしいのですか？尋ねる大臣に帝はこんな歌で答えました。会うこともできず、こぼれる涙に浮かんでいるような我が身に、不死の薬が何になろうか。かぐや姫を心から愛していた帝にとって、かぐや姫に会えずに長生きをしても意味のないことだと歌っているのです。わかりました。大臣は帝から渡された壺を持つと、大勢のつわものたちを連れて日本一高い山に登りました。そのことからその山は
強者が富む山として富士山と名付けられたそうです。そして大臣が富士山の山頂で焼いた不老不死の薬が煙となってかぐや姫のいる天へと昇っていきました。その一部の煙が富士山にあった雪に降りかかり、その雪が富士の雪となって今でも富士山の山頂に残っていると言われています。おしまい。